心を託す物語。もしもし、高博、元気にしてるの？今仕事中だから切るね。苦労して大学まで出たのに急に美容師だなんて。母さんが決めることじゃないだろ！高博！こんにちは。遺言信託などの書類をお持ちしました。いらっしゃい。息子とはもう何年も会ってないんだけどね。それがおふくろの味ですね。いつもありがとうございます。わかりやすいようにメモをしておきました。ありがとう。高博、はい、明日からデビューだ。本当ですか？こんにちは。あら、森田さん、今日はどうしたの？ご依頼の書類をお持ちしました。あら、森田さん、今日はどうしたの？私、止めますね。もしもし、私、三菱 UFJ 信託銀行の森田と申します。母がそんな状態に。何かあればとお母様からご連絡先をいただいておりました。お母様はいつも高博さんのこと応援されてました。息子とはもう何年も会ってないんだけどね。東京で美容師として頑張ってるの。森田さん、母のことずっと見守っていただいてありがとうございました。いえ、一つお願いがあるんですが。